それこそ自分もまあ農業やり始めたもんですから、やり始めてじゃないや、やり始めて何年か経ってるもんですから、それこそやっぱりね、農業だ良くないっていうじゃなくてね、サラリーマンの人よりもよっぽど給料が取れるようなね、本当にみんなが農業って素晴らしいなってね、経営の面でも仕事の面でも、素晴らしいと思えるようなね、農業体験にしていきたいなとね思っています。私はサラリーマンから脱サラ組なので、そうですね、脱サラと農業との違いっていうのはどこにあるんでしょうか。思っていた以上に収入が不安定ですね。でやっぱり農業どうしても天候に左右されるもんですから、なかなか計画的にやれるようでやれないというところが難しいところなんですけども、そうですね、とにかく今そういう意味では農家の状況で言えば相当厳しくなっているので、本当に経営として成り立つような農業を目指したいんですけども、なかなかいろんな制約の中でやるもんですから思ったように進んでないっていうのが現状ですね。ですからまあこういった新たな取り組みっていうのをいくつかやっていって、その中から経営につながるようなことを一つでも見つけていければと思っています。今後野菜、作る野菜の種類というのは増えていく予定はありますか。そうですね、今キャベツで、今年キャベツがメインで、今年ほうれん草、ブロッコリーを多少やったんですけど、あとまあ他にも葉物系はいろいろやってみたいなとは思います。お話聞いて、私もやりたい、農業に挑戦してみたい、入れてもらえたらなって思う方がいらっしゃった場合に、これからこう入れてもらえる可能性といいますか、メンバーが増える可能性というのはあるんでしょうか。そうですね、増える可能性はありますけど、まだ正直この5人でやれる面積っていうのはまだまだ達してないんで、それからですね、面積がもっと増えた時には増える可能性はあります。畑今1ヘクタールということでしたが、最大どれだけ作付けできますか。本当夢であるなら5ヘクタールぐらいは、はい、行きたいと思ってます。この地域は、まあ、もちろんお茶畑が多いんですけれども、皆さん野菜は畑で作ってらっしゃるんですか。基本的に田んぼの裏でやってるもんですから、もう野菜はいいものができます。今後新選組どうしていきたいですか。そうですね、もう皆さんに食べてもらえる方にですね、あいつらの野菜じゃなきゃダメだと、あいつらの野菜なら食べれるっていうのね、言ってもらえるような会にできればなと思います。そしてなおかつもう安心安全なものをね、僕らが提供していかなければいけないと思います。そういう方にも目指せればと思います。これからの農業を担う若者たちの作った野菜、ラジオをお聞きの皆さん、ぜひお近くのスーパーやファーマーズマーケットで見かけたらお手に取ってみてください。今回はとっても頼もしい5人組、とれたて新選組の皆さんにお話を伺いました。ありがとうございました。よろしくお願いします。ありがとうございます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。